鍵盤520。よし、あった。黒へ。423番、県名ここち、道中木崎さんです。走ってきたからいいよ。スタート。いや、昨日とすごい顔してんだけど。顔変わるよね。性格はいまいちだけど。性格がまさかできやったらどうしようね。タイム57秒38。